こんにちは。動画をご視聴くださいましてありがとうございます。今回は鹿児島市にやってまいりました。鹿児島市にですね、在日朝鮮人の部落がございまして、令和の世の中になった今もですね、ちょっと信じられないような光景がそこに広がっています。そのコリアンバラック地帯を訪ねたいと思っております。場所なんですけれども、鹿児島市の城南町ですね。ここには鹿児島港がありまして、奄美大島とかね、種子島に船が出ています。その港に隣接する地帯、この辺りに朝鮮部落が今も残っております。拡大してみますと2箇所、まず北側のこの住宅密集地ですね。もっと北側にも住宅密集地があるんですけれども、ここは朝鮮部落ではありません。この部分ですね。それと南側も、かなり広い一角が朝鮮部落となって、バラックチックなですね、小屋がいっぱい建っております。こう見るとですね、一軒一軒の大きさがもう明確に小さいのが分かりますよね、周囲の住宅に比べると。これは Google の映像なんですけれども、手前側に壁があるんですが、これは PC デポですね。 PC デポの駐車場から朝鮮部落が見えないようになってるんですね。非常に高い塀が街を分け隔てていますね。で、ここに1本で、真ん中にもう1本、そして港側にもう1本ストリートがありまして、それぞれ今回の動画で歩いてみたいと思います。城南町の南側の部落は次回の動画でご紹介します。向こうに見えてるのは桜島ですね。雄大な景色です。さて、1本目のストリートに入ってまいります。向こう側、白く見えているのは PC デポの壁ですね。ベルリンの壁のような高い壁が朝鮮部落と一般の集落を分け隔てております。部落内に入ってくるとですね、平衡感覚が失われてくるのが分かります。なんかめまいが生じますね。というのも、家々が前後左右に傾いているのが分かると思うんですけれども、まっすぐ立っている家の方が珍しいんですね、ここはね。戦後すぐの航空写真を、先ほども確認したんですけれども、ここは砂浜でしたから、砂浜に掘ったて小屋を建てるとどうしても地盤が弱いので家が貸しできてしまいますよね。向こう側に洗濯物が干してありますね。向こうの道路はこの後歩きます。そしてですね、この場所なんですけれども、実は朝鮮総連の鹿児島支部があった場所でございます。今は空き地になっておりますが、ちょっと Google のですね、ストリートビューの昔の映像を見てみましょう。はい、これ今の画像ですね。ちょっと時代を遡りますと、2016年になんか取り壊した跡がありますね。で、2015年にここに建物があったということが分かります。2棟並んでますね。で、2011年の画像、はい、朝鮮会館と書いてありますよね。もう本当、これ2008年、そのまんまズバリですね。2011年のストリートビューで、ちょっと周囲を見てみると、この時点でも少し空き地が出現し始めてるんですが、まだ今よりももうちょっと建物が建ってますね。はい、朝鮮会館、ここに1棟2棟3棟、ここは3棟とも壊して、この物件は今も残ってます。そしてこの物件の左隣のバラックは取り壊されてますね。その向こうもないかな、今はね。はい、こんな感じですね。バラックが取り壊されて朝鮮会館もないと。
これ朝鮮会館があるっていうことはもう朝鮮部落であるっていうことの本当に証明になりますよね。朝鮮の同胞が多数住んでいる地域であったということですよね。それにしてもこのバラック軍はいつからここに出現したんでしょうかね。昔の航空写真でね、確認してみたいと思います。はい、昭和23年終戦の3年後の映像ですね。で、41年にはですね、すでに朝鮮部落が出現しているのを見て取ることができます。これは直近の Google 映像です。で、23年の映像に戻りますと、当時はですね、砂浜あるいは干潟が広がっておりまして、朝鮮部落に家屋を見つけることはできません。砂浜とか干潟が広がっておりまして、現在朝鮮部落があるところは、ここは PC デポのあたりですね。砂浜があって、船が置いてあったりもしますね。このあたりが部落だったんですけれども、37年の映像を見てみますと、ちょっとね、解像度が低いんですよね。このあたりが、砂浜の海岸線だったと思われるところで、この時点では随分砂浜が沖合まで伸びてますね。で、拡大してみると、建物ができ始めてるような感じには見えますね。ですから、昭和30年代にこのコリアンバラック地帯がですね、形成されたんじゃないかという推測が成り立ちますね。はい、では朝鮮部落の真ん中のストリートに入ってまいります。いやはやトタン張りの物件がたくさんあってすごいですね。朝鮮部落って言い方してますけれども、こういうふうに集落内を歩いてですね、表札とか見てるとですね、この左の家は結構傾いてるな、右の家はもう洗濯物を干してね、洗濯機は外側に置いてあるんですね。日本人の名字ばっかりなんですよね。この家のこの部分は何ですかね、浴室ですかね、これちょっとわからないんですけども、すごい低い扉がありまして、そこ扉が開いてましたね。日本風の名前に変えてるのかもしれないんですけれども、朝鮮系の名前を確認することはできませんでした。はい、で3本目のストリートですね。朝鮮総連がですね、ここから出ていったということは、朝鮮の同胞を見捨てたという見方もできるんですけれども、もしかしたら同胞がもうほとんどこの地区には住んでいないということで、場合によってはもう残されている人たちは日本人だけという可能性もなくはないのかなというふうに思いました。いや、ここら辺もすごいですね。かしいでしまって、地震があったら倒れそうですよね。というか鹿児島って凄まじい台風があるのに、よくこれ飛んでいかないですよね。そしてね、本当に朝鮮系の人たちが立ち去ったとしたら、もしかしたら日本人の比較的貧困層の方々がここに取り残されている状態なのかもしれませんよね。はっきり分かりませんけれども、集落内で、おっちゃんたちがね、話をしてたんですけれども、それ聞いてても別に朝鮮系の言葉っていう感じではなかったですし、別に朝鮮系の人にも見えなかった、顔つき。なので、今は朝鮮の人たちが、出てっちゃった可能性ってのもありますよね。この大城商店なんてね、完全に沖縄の名字ですよね。
大城さんってね、この日本を根こそぎ変えなければならないとかっていうね、政治のポスターとかもなんか印象的ですね、この地区で見るとね。はい、北側の朝鮮部落のすべての道路を歩いて巡ってみました。火山灰置き場ですね。で、朝鮮部落に隣接する北側に隣接する集落、家屋の密集地帯をちょっと歩いてみます。そうだ、肝心なこと言うの忘れてました。先ほどの朝鮮部落なんですけれども、すべて、県の土地に不法占拠している方々の家々になります。で、今歩いている朝鮮部落の北側の集落、住宅密集地は、これはもうきちんとした自分の土地ですね。戦後の航空写真からここに集落があることは確認できます。まあ、明らかに朝鮮部落とは雰囲気が全く違うことがわかると思います。まあ、中にはね、こういうふうに崩壊寸前のお家もございまして、まだ人が住んでいらっしゃるので、非常に危険だななんて思いながら歩いております。はい、朝鮮部落をめぐる動画の前編はこれでおしまいでございます。まあ、後編はね、先ほどの集落の南側に広がるもうちょっと規模というか面積の大きなところに行きます。ここ階段になってますね。おそらく砂浜、砂丘の名残だと思いますね。この一段高くなったところは。そして海の方向にが種子島行きのフェリーですね。港が見えて、あ、船のいい景色ですね。旅に出たくなりますね。桜島がね、どーんと広がってるんですよ。はい、後編では向こう側の集落に足を伸ばしてみたいと思います。今回もご視聴ありがとうございました。